い、ヤマメちゃん天からで出ました。ヤマメちゃん、さよなら。おお、なかなか綺麗ですね。天から釣れるやん。ナインティナイナイン、手を伸ばしてもナインティナイナイン、手首足でいつもの場所に到着。ちゃんと道があるじゃないか。行けるでしょう。ここに繋がっております。アホが一人おります。ああ、いいね。素晴らしい。素晴らしい場所。なんで2つ咲いてあるんかな。ああ、この薪の量、これ何日かかるかな、燃やすのに。流木がどっさりや、これ。あれ何あれ。よっしゃ。
と晩飯は今日はここでいただきやす。とりあえず肉、そしてジーコカレー作り始めた。カレー、まあキャンプといえばカレーですけど、うまい。そしてネギ最強。ネギがこっちで焼いてもいいよ。いや、あんまり火強いと焦げちゃう。あー、うまい。あ、うまい。ネギ最強。で、まだまだある。いやー、久しぶりのタバコうまいね。いや、オーガニックだね。いやー、ここに久しぶりに来れるとは。なんでこうやったんや。月もこの道は分からん。すげえ月が出とってすげえ美しい感じにジーコが映っとるわ。出たー。うまいよこれ、うまいやつやこれ。成功。ピンボケ。米炊けました。はい。はいはい。カレー見るでは。あれこれ金沢カレー。あ、違うか。超いい匂い。どっちでもいいよ。うまそう。どっちもいいよ。どうすか。カレー。やっぱりこれはあんまり感動はない。カレー食うの久しぶりやな。よし、俺もいただきやす。意外と危ねえしな、あいつ。バスやっぱバスかみたいな。いや、でも割とクラスターもおるから。な言うて俺ら一番最初やったら面白いな。